テニスの研究所テニスラボへようこそ。どうも皆さん K です。今回はダブルスの対戦企画第2弾となります。テニスベアから集まってくださった方と試合をさせていただきました。今回自分のペアはサークル内からよく組んで草トーとかに出ている太郎です。この日確か台風が近づいていたかなんかの影響で超強風プラス雨が少し降っていました。ちょっと単発のポイントが多めなんですけれども、最後まで見ていただけると嬉しいです。それでは前置きはこのぐらいにして試合をお楽しみください。